今日は深澤貴文さんにインタビューをするということです。ここはモネの回廊で、深澤さんは市原のアートミックスの後片付けをされて、今年行われる越後妻有の大師の芸術祭2022年に参加される、そこで現地に入っていただいていると、そういう状況ですね。深澤さんのは僕は最初はお話で聞いたところから始まります。2011年の震災の年の豪雨の時ですね。震災地でいろいろ大変になっている人たちとか、そういう人たちが夏のつまりに林間学校をやるというふうなことでいろいろなところから来られている時に豪雨で列車が止まって大変になったという時がありました。で、私はその時に東京にいたんですが、刻々と大変だとか連絡がつかないとかどうなるんだろうとかっていうことを東京にいて心配してるだけなんですが、後でその話を聞くと深澤さんはそこで本当に子どもたちをいろいろな形でうまく指導してやるというかあるいは一緒に遊ぶということを含めて、もう大変だった何日かをうまくやってくださって、子どもたちもそれを本当に楽しめたという話を聞いて、そういう人いるんだというふうに思った。これが最初ですね。でそれからいろいろ縁がありまして、越後妻有ではかまぼこ倉庫の作品を作っていただくというのがありますね。2011年の子どものアートキャンプはメインの講師のアーティストが小沢剛さんだったんですよね。で小沢剛さんがメインでワークショップをする予定だったんですけれども、それでさっきおっしゃったように電車で来れなくなって、で、我々はその小沢さんが松代の能舞台に設置しているかまぼこ倉庫の作品でかまぼこアートセンターっていうのをやっていたんですけども、そのかまぼこ倉庫が入れ子状にだんだん大きいのからだんだんちっちゃくなって、でその中にアーティストを僕入れて5人ぐらいでチームを組んで、で2012年の芸術祭に向けて作品をみんなで作っていこうっていうことで3年ぐらい一緒に活動をしていて、でそのキャンプで一緒にやってたっていうのが。で小沢さん来れなくなっちゃってどうしようっていうふうになった時に、で子どもたちもだんだん二重に被災したみたい。結構311で東北でだったり東京だったりで被災した子たちを招待してキャンプをしようという企画だったので、そこに来てまたその豪雨で会場の小学校が陸の孤島みたいにそうで出れなくなったんですね。でその中でまた子どもたちにちょっと不安になったりとか、ストレスも溜まってたところでなんかみんなでじゃあ何して遊ぶかみたいな話をして、でそういういろんなサッカーしたりとかなんかいろんな意見をして、じゃあもう全部それを紙に書いて、でそれの紙がたくさん溜まっていったので、学校中に紙を並べてなんかすごろくに仕立て上げたみたいなことをして、でそこのマスに入ったらそのやりたいことができるみたいな、なんか無理くりみんなの意見をまとめて一緒に遊んだっていうのが、そうですね。で以来困った時は深澤さんに頼めるというふうな安心感はあったし、私が考えている人間の何て言いますかね、現像といいますか、そういうのはとにかく何かあってもその人は何とか生きていけるだろうとか、その人がいれば何とかなるだろうというふうな、そういう人が僕にとって人間の現像みたいな感じで、一番信頼できるっていうか安心できる、そういう人だと思っていて、でその方がそのアーティストであるっていうのは、どれだけ素晴らしいことかわからない。そういう中でかまぼこ倉庫の跡が越後つまり民族博物館で、この博っていうのは止まるっていう字を書くっていうので、このモネ
昔木慣れといったところに越後妻有のいろいろな特色のある場所ですね。でそういう集落を深澤さんが選んで、その集落っていうものが浮き上がるような形でそれを明らかにしていく。でそれをこの昔木慣れと言ってた場所でいくつかの集落を集める、で展示はするんですが、同時にその集落でも泊まれるというふうなことでその体験をしてもらうというふうなことで始まりました。これはなかなか僕から見ると素晴らしい作品で、これはまた復活したいというふうに思っているわけですが、その時の話をまず伺いましょうかね。その年は僕の記憶でちょっといつもと違って複数のディレクター制度みたいな感じで、芸術祭が何か所かフラムさんのほかにこうその下にディレクターがいていたんですよ。で中心市街地、最初木慣れじゃなくて一戸でやったんですけども、新しくできた一戸の2階を必要にしたんですけれども、それで中心市街地にいつも川俣忠さんのコーディネートをしている山口翔平さんが入ってて、中心市街地に。それで浅井祐介さんとかのグループとか、あと音楽家のチームたちとか、最初もう当時2015年で大地の芸術祭って作品がものすごいたくさんあって、で野外彫刻もたくさんあって、もうなんか作品を作らないで何か展開できることはできないかな、でプラスそのお客さんがなんか作品以外にここのつまりを深くなんかと関われるようなアイデアがないかなってすごい悩んで、でプラス中心市街地だったので、最初その大地の芸術祭のコンセプトって結構里山のイメージがあったんだけれども、その中心市街地と里山も離れてるので、なんかじゃあそういったところを結びつけて行ったり来たりするようなことの入り口としてなんか商店街を使えたらどうかなっていうのでちょっと考えてみて、それでいろんなもともとの知り合いがもう松代だったり、松之山だったりちょっと離れたところにもいたので、いくつかそこから調べて直接民泊をお客さんにしてもらって、そこの民泊でこのご飯をご馳走してもらいながら、そこの地域の人にお話を聞いて、でその人の視点で、そのお客さんはただそこに泊まって楽しむっていうよりはじゃなくて調査員になってもらって、で調査員として泊まって、でそこの人の話を聞いて、それを現代の近代の里山のリアルな風景として持って帰って展示していくっていうようなことを考えて、半分以上最初に回って僕が泊まり歩いたりしたんですけれども、会期中はお客さんを招いて一緒にツアーしたっていうような形をとって、そうですね、錦鯉を本当に買ってこれで一発当てようとしてる集落とかね。そう、小白倉っていう一番最北の集落ですよね。それで日本でも有数に美しい集落と言われてた場所です。昔の風のかやぶきの屋根が残って、冬が厳しいから皆さん出稼ぎに出るっていうことで、だけどその集落は結構商魂たくましいというか、出稼ぎに出るとその地域開けちゃうので、自分のところから出ないで冬も現地に住みながらなりわいを作るっていうことを考えて恋にたどり着いたっていう、それはそういう見方もあるんだけど、錦鯉って当たると大きいわけ、ものすごいんですよ、すごいんだけど、そんな夢を見てると何もできなくなるというので、そういうのとかいろいろな集落が事情があって、それが相当面白い形で分かると。
いうふうな話ですね。まずこれはここでそういうことをやっていただいたと。5つぐらいの集落をやられたんです。10箇所ぐらい。そんなにやったんですよ。天神も10箇所ぐらい。はい、そうですね。まんべんなくいろいろな、全地域は難しいんですけど、いっぱい集落があるので。これはかなり重要な話なんで、またどっかチャンスあったらぜひぜひ。